皆さんこんばんは。こんばんは。大阪ホール新大チャンネルのお時間がやってまいりました。本日も進行は私中地がお送りさせていただきます。そしておなじみとなりました打ち手にはジャンバリライターの2人源さんとみっつんが来てくれました。源です、よろしくお願いします。はい、みっつんです、よろしくお願いします。よろしくお願いします。本日はパチスロに戻っての実戦ということで、大阪市北区にございます大阪ホールメダル王さんよりこれより1時間お送りしてまいります。大阪ホールメダル王さんでは、最新機種で、サムライチャンプルーとマクロスフロンティア2が導入されているんですけれども、本日の導入、新大実戦機種はマクロスフロンティア2ということになっております。はい、はい、お二人、意気込みの方はいかがでしょうか。そうですね、やっぱマクロスフロンティアといえばね、人気作ね、あのランカとシェリルが再び帰ってきたということで、はい、またホールであの二人の歌声を聞くことができるということで、うん、非常に楽しみです。はい、それでは、本日も1時間の実践という限られた時間がありますので、はい、早速スタンバイの方よろしくお願いします。はい、はい、よろしくお願いします。はい、それでは、スタンバイの方はいかがでしょう。大丈夫でしょうか。はい、大丈夫です。大丈夫というかもう映像の方は大丈夫ですか。映像の方はおそらく大丈夫ですね。それでは、はい、もう早速打ち始めてもらって OK なので、はい、お願いします。はい、お願いします。いや、このデメが綺麗ですよね、本当に。あの、そのデメやばいですよね。ねえ、もうナナとチェリーしかないですよ、これ、ダブルで。これちょっと崩すのもったいないですけど、打っていかんとあれなんでね。そうね、打っていきましょう。もうとっくに打ってますよ。打ってるか。もう打つのも初めてなんで、ちょっと三尾さん、はい、打ち方の方から教えてね。まあ、簡単な打ち方から説明しますと、なんかすごい音したかった。はい、まあ、狙うポイントは左リールから2箇所あるんですけど、まあ、青7の方がいいかなと。なるほど。青7下にあるチェリーを狙いながら、動かしていく形になりますね。はい、はい、で、まあ、枠内にチェリーが停止した場合は、まあ、どの機種とも共通していて、まあ、強弱を見抜いていくんですけれども、はい、まあ、3連チェリーもしくは、右リールにこのボーナスズガラですね、7ズガラが停止して、右リール中段に停止したら、強チェリーという風になります。なるほど。はい、でちょっとややこしいのが、はい、この弱チェリー強チェリーに加えて、はい、あ、これチェリーですね。チェリーで、あ、これちょうど説明しようと思ったんですけど、リプレイが同時に小 V の形で停止してるんですね。はいはいはい、今停止してますね。これ、はい、これチャンスチェリーっていう、これがチャンスチェリー、はい、子役になります。なるほど。はい、まあ、ちょっとどの子役が強いのかとかはちょっとまだいまいち把握してないです。そうですね、まだ最新代なんでね。はい、ないんですけども、まあ、やっぱりそれよりも強チェリーの方がやっぱ一番強いんじゃないかなと。なるほど。個人的に思ってます。なんかボーナスが期待できるのが基本スイカよりもチェリーということで、はい、であと通常じゃ状態もあるんですよね。そのボーナスが期待できる状態の方が、ね、まあ、定格降格とかあるみたいなんですけども、その中で状態以降に期待できるのがスイカの方であると。ちょっと今飛行機も紙飛行機もでかかったですね。まあ大まかに言えばですけどね。ちなみに朝のリセット降格はっていうのも来てるんですけど、そこら辺はあると思います。なるほど。まあ、いまいち分からないですけど、で今僕この出目に、中段にリプレイリプレイベルリリベですね、はい、形止まってるんですけど、これ CB です。なので、まあ、チャレンジボーナスなので、次のゲームで13枚ないし14枚やるかな、ミドルボーナスみたいなやつですね、はい、でベルが揃います。ベルが基本揃うんですけども、はい、その時チェリーを狙ってみると、チェリーが止まって、まあ、そういうチェリーが停止する形もあるので、それは強チェリーと同じ役割になるのか。なるほど、はい、ちなみにこれデカルチャンスって出てますけど、このデカルチャンスがボーナスもしくは ART の前兆に期待ができるステーキ。なるほど。おそらくさっき引いたチャンスチェリーから入ったのかなというところですね。ゲンさんの方もなんか連続演出に発展してますね。一応ジャックチェリーから連続演出発展して、こちらバウンドバジュラっていうんですかね。
僕、デカルチャンス中で、はい、液晶左側、分かるかな、左側、はい、ポイントを獲得して、今400って出てるやつですかね、はい、出る出ない、まあ、このポイントを獲得していけば、はい、あの色が変わります、まあ、ステージアップみたいな感じで、なるほどなるほど、で今青なので次黄色で、黄色の次が緑で、そして赤で変わっていくんですけど、はいはいはい、まあ、その色が変わっていくにつれて、まあ、その、あ、これですね、これですね、アップしたので、はい、これで黄色になりました、なるほど、なのでボーナスもしくは ART の期待度がアップしましたと、なるほどなるほど、200ポイント獲得、はい、もしさあコメントでどっちがどっちと来てますけど、おそらく画面で右側に映ってる方が3つんですね、はい、ですね、左側がゲンさんです、レベルアップしたよ、緑まで行きましたね、はい、あ、これちょっと発展しそう、発展しましたね、緑で発展、はい、緑で発展しました、あれ、これ、え、なになに、はい、あ、マイク、あ、ケンさんボーナス当たってるよ、あれ、いつの間にボーナス入りましたね、あの、何があったんですか、いや、ちょっとわからないな、これだいぶ前から全長っぽいのは始まったんですけど、まあ、なんか連続演出入ったっていうのは聞いたんですけど、それは敗北したんで、はい、なるほど、一回敗北してまだでもざわついてる段階がちょっと続いてて、なるほど、特に何も引いてなかったはずやけどね、ちなみにこれは基本ゲーム数解除なんですかね、このゲームはゲーム数解除で当選するのは、まあ、ART だけなのかなと、これ皆さんどっち行きますか、あ、ビッグですか、まあ、とりあえずランカでいいですか、ランカでいいですか、いきます、まあ、いきますよ、はい、はい、はい、ランカのこれでビッグボーナスですね、はい、はい、ありがとうございます、早いですね、まあ、ビッグボーナスはさっき左から狙って右から狙ってっていうふうになってたと思うんですけど、はい、狙う方向によってART の告知タイプっていうのを選べること、選ぶことができるんですよ、なるほど、はい、で左から選んだので、まあ、ランカのボーナスというふうになるんですけど、こちらはチャンス告知って言って、なるほどなるほど、はい、まあ、7揃いで ART、これ曲 が選べるんですね、選べます、これライオンでいいですか、いいですよ、でもいいですよ、前作でも好きやったんで、これいきますよ、どうぞ、はい、でランカのビッグボーナスの方はゲンさんノリノリですね、ノリノリや、いいですね、はい、これちょっと3つの聞かなあかんちゃうか、これちょっと、いや、あの、とりあえず打ってるえ、なんだっけそう、あの、基本、まあ、7揃いのカットイン、右から狙えっていう指示があるんですけど、はいはい、まあ、それで7が揃えば ART に、当選というふうになりますね、なるほど、まあ、それ以外にも、ボーナス中、ベルベルリプレイが中段になんか出ましたね、高確率、高確率になりましたね、弱チェですかね、弱チェで引いて高確に上がったってことかな、はい、そうですね、で、その高確率状態は何の高確率状態なのかというと、さっきちょっとちらっと言ったんですけど、はい、ベルベルリプレイ、ベルベルリプレイ、はい、これが成立する高確率ですね、なるほど、まあ、高確率で成立してくれるよというやつなんですけども、そのベルベルリプレイは ART の抽選に関わっている子役で、はい、なるほど、はい、なので、それが成立すればするほど ART の突入期待度が高まるっていう風なシステムになってます、今引きましたね、ベベリー、はい、これを引けば引くほど ART のチャンス、うわー、久しぶりに聴いたわこれやっぱいい曲ですね、
このビッグボーナスは、はい、ゲーム数の管理ですかね、50ゲームって出てますかね、今。そうですね、通常時のビッグボーナスは最低50ゲーム継続します。なるほど、まあ、最大100ゲームかな、最大100、はい、来ましたね、カットイン。それあ、7ゾリか、はい、はい、まあ、今回揃わなかったんですけど、はい、テンパイした時点でスペシャルテンパイ王っていうのが、はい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 、発生する時があって、まあもちろんスペシャルテンパイ王発生すれば7ゾリが濃厚になると。なるほど、はい、結構そのスペシャルテンパイ王って発生タイミングが様々らしくって、第一停止止めた瞬間であったり、はい、もうレバーを叩いた瞬間になることもあるみたいです。なるほど、はい、さあゲンさん、今日は事故らせてねっていうコメントが来てますね。いい意味で、いい意味でしょうね。了解です。1回のまあビッグ中に青7ゾロイ3回とか。ああ、そう、なるほど。それ超軸ライブ的なところに行くって感じですか。今回もどうなんですかね。前回からそういうのありましたね。そうですよね、うん、今回もきっと、お、来ましたね。さあまず1回目、音は普通。ちなみに純増は1ゲーム2.4枚ですね、はい、ボーナスも疑似ボーナスなので、はいはいはい、ART の純増枚数 2.4 枚と同じです。なるほど、はい、おーっと、おー、三勝負さ出てきたよ。なんか引きましたかね。なんか引いたかな。あー、今引いた。今スイカ枠内停止したんですけど、はい、気をつけてほしいのが中リールなんですね、はい、中リールは絶対緑7を目安にしてスイカを取得してください。はい、はい、でこれ7の上下にスイカ図柄があるんですね、はい、で今下段に止まりました。はい、これはこの形で強スイカです。強なんですね、はい、あ、揃え、まあ、揃えば強スイカ、揃えば強スイカ、あ、これで強スイカ。なるほど、はい、でっかい星が、はい、でこの緑7が上段に止まって、はい、スイカが揃った場合っていうのが弱スイカです。なるほど、でこのスイカが小V の形になれば、チャンススイカという子役ですね。純増が 2.4 枚の50ゲーム消化で52枚ってことはかなり引けてないってことですよね。純増1枚になっちゃいましたね。何してたんですか、はい逆にベベリは引いたんちゃうかなさあここはだから AAT ですかね、に期待ですね。はい、まあ、今作結構ね ART の確率自体は結構重いみたいなんで。そうですね、結構設定1で300分の1ぐらいでしたかね。設定6で220分の1を切るぐらいっていう感じなので、まあ言い訳ですけども今おデカルチャンス中でフォースね、お緑、はい、それが弱水化ですね。弱水化ですね、まだ、お、あ、間違えた、スイカ2連続弱ですね。今間違えました、ちょっと青7の方行っておった、もしかしたら今日かもしれない。どうでしょう、揃った後の星がちっちゃかったんでひょっとしたらまあ弱かなっていう。なるほど、まあ他の図柄を目安にしてスイカ揃えちゃうとやっぱりその強弱がわからなくなっちゃうので。なるほど、まあやっぱりだから緑でってことですね。緑で狙っていこうっていう。あー危ない危ないですねなんか、これは来ましたね、なんか、お、また滑って、こっちも2連続スイカ。ちょっと今バレたと思うんですけど、はい、すいません、パワスロやってます僕今回。マジですか、はい、
このマクロスフロンティアに搭載されている楽曲が、はい、全部で36曲多いですね、はい、めちゃくちゃ多いんですよ。でそれを全部聴こうと思ったらパワースルーしないと聴けないので、はい、なるほど。パワースローやってんの？パワースロー、パワースローね、初めてやりました。なるほど。アカウント自体は持ってたんですけどね。はいはいはい、まあ、3つも打つこと自体は初めてだもんね。そうですね。さあどっちも演出に発展してますけど、アゲンさんは抜けちゃいましたね。ハズレですね。同じくハズレですね。3つの方も、あでもサイド発展したよ。なんとかね AT 入れたいですね。結構ビッグ52枚っていうのでみんなコメントくれてるんで、これ多分熱いやつですね。新型銃バジュラ、そうですね。今僕が発展したのがなんだろうな、ミッション系なんですけど、多分ミッション系っていうのかな、どうでしょう、アルトやから熱いんですかね。これ確かこのバトル系は3種類ぐらい、バジュラが対戦するんですけど、はい、3種類ぐらいあって、この多分新型流バジュラは一番熱かったんちゃうかなと。なるほど。キャラクターもアウトなので、まあ真ん中くらいかなと。真ん中ぐらい、はい、その上に多分オズマがいたような気がする。ああそうなの。これでこの演出いいですね。何だっけ、ホールドコースですね、はい、この演出。ああ当たりました、当たりました。これ ART じゃないですか。あ、じゃあこれ今さ22ゲームですね。さあどっちでしょう。さあ来ますか、これもしかして。いきますよ。あ、ボーナス、ボーナスだ。で今僕の代にあのホールドコース演出っていうのが頻発してたんですけど、はい、わかりますかね。あの原作知らない人だとあれなんですけど、あのシェリルのイヤリングですね、はい、の、まあ、なんあこれはあれなんやね、多分あのあかんってことやね。わかんないな、これじゃわかんないな。まあ、ホールドコース演出っていうのが頻発してて、あの演出は今度はシェリル、ARP突入のチャンスです。レギュラーボーナスでしたね。原作の方はレギュラーボーナス、はい、レギュラー自体はあれやね、あのシェリルでもランカでも変わらへんのね。それは変わんないですね、はい、あいい名曲だ。でレギュラー中は、はい、押し順ナビの上にカードが出てると思うんですけど、はい、超時空トレカっていうんですね、それで、その超時空トレカを揃えれば ART のチャンスというふうになります。結構引きいいんじゃんこれ。あれこの形は多分チャンス追加やね。あら平行に揃うんや。これは多分強水か、なんですかね、かね。でもリプレイついてますね。でもあリプレイついてるで、ってことはチャンス追加かな、ですかね。一応チャンス追加とチェリー、はい、あチャンスチェリー、はい、こちらは、リプレイフラグという噂なので。なるほど。おそらくそういう見分け方もあるんじゃないかなと。リプレイかかってたらチャンスの方じゃないかと。そうですね、おそらく僕らも探り探りやってます。そう非常に探っております。ゲンさんのさっきの追加のところ、おそらく押し順ミスって出てるあのコメント来てるんですけど、確かになんか親っていう止まり方したんで。まあですか、ありえなくないな。押し順あった出てましたね、あの追加の時。あ、ほんまっすか、それは失礼しました。いやでもね、今どれくらいですか、枚数ですか。枚数、いやゲーム数ですかね。あゲーム数は30分の16ってなったんですね。あ、今作ちょっとすごいところがあって、はい、そうレギュラーボーナスで、まあ、レア公約を引けば、まあ、ART の抽選だったりビッグボーナスへの昇格抽選というのが行われてるんですけど。なるほど。レギュラー終了後に、はい、レギュラーボーナスがまだ継続する可能性なんですよ、はい、しかも無限ゲーム、無限レギュラーっていうんですけど、はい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 、それに突入すれ ば, すればビッグボーナスに昇格するまで、はい、レギュラーボーナスが継続します。なるほど。でその間はまあ、もちろん ART の抽選受けられるので。なるほどなるほど。だ言ってみれば ART のストックをし放題のゾーンに変わっちゃうと。すごいですね、はい、っていうのがあるので、
でその無限レギュラーが終了してもあのまたビッグボーナスが1からスタートするようになっているので2倍お得みたいな、ね、2倍以上お得ですよ。さあここで30ゲームが終了して、さっきのビッグより多いですね多いですね。はい、残念ですね。これ結構チャンス逃してないですけど大丈夫ですか。これまだでも ART がいる可能性はあるんかな。どうでしょうね。さあ3つの台が静かにずっと通常画面なんで、ゲンさんの方ここで ART ぐらい入れといてもらわないとちょっとこれ抜けちゃうと早くないですか。ちょっとこれ求めるの早いですかね。まだ何ゲームぐらいですか、回し始めて。150ゲームくらいですかね、まだ。まあ、前作もね、うん、まあ、ART クということで、うん、ART、バルキリータイム入れやんとあれでしたけども、そうですね。まあ、今作は特にもう ART 特化型になってると。カットインが発生したので、この感じ懐かしいですね。まず ART に入れないと話にならんもんね。そうですね。チャンススイカと。チャンススイカ。赤文字です。赤文字っていうのかなこれ。ジャークチェリー、ゲンさんが2連続でジャックチェリー。なんかずっと熱い演出が起こってる感じのこれはボーナス後の広角っぽいステージなんですかね。まあちょっと夜っぽいですし。そうですよね。フリフィスパーのお母だったかな、はい、あステージ押しちゃいました、ね、あ押しちゃいましたね。まあ、そのステージはあの、まあ、高確率に期待できるところで、まあ、ひょっとしたら、ね、前兆の可能性もあるんじゃないかなと思います。めっちゃ平和になってもたやん。平和ですね。ジャックチェリーよく出るな。一応なんか今作子役の方に軽く設定差があるとあるみたいですね、いうことなんで。おっとなんでしょ、これがチャンス目になるんですか。ベルが上段で上段ベル外れ。そうですね、右リール下段にベルがあるのでそれチャンス目です。チャンス目なんか結構チャンス目強いって聞いたんですけどね今回。なんかほぼほぼかなり期待できる子役になってると。またチャンス名ですかね。熱い言うてる。さらにチャンス名固まりますね。あの通常時のこの ART の景気と、はい、景気的にはもう基本ゲーム数、ゲーム数よりかはチャンスゾーンがメインですかね。ゲーム数が一つと次、はい、チャンスゾーンから、はい、チャンスゾーンも結構あとはボーナスからやね、はい、でそうですね、まあ、その3つが主な契機になるのかなっていうところなんですけど、基本的に、まあ、チャンス役の方で、まあ、ボーナスとそのチャンスゾーンを狙っていくっていう感じですか、はい、そうですね。でもそのチャンスゾーンも今作本当いっぱいあるので、うん、どれがどれかもう分からないっていう状態なんですよ本音を言うと覚えきれないと。覚えきれない。まあ、やってみたらね、みんな分かるでしょうけどね、はい、あこれあれねってなると思うんですよね。はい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 。ただ、まあ、その中でメインになるのがバジラアタックでしょ。はいはいはい、バジラアタックっていうものがその通常時のチャンスゾーンで一番メインになるんじゃないかなと。なるほど。ミッツンって誰、動画出てないよねって悲しいコメントがね、僕はもう動画あんま出てないですよでもその後に、はい、ッツンは今だったらベタピンに出てるよっていうフォローの、ね、コメントも来てるんですよ。ああよくご存知ですね。ベタピン出てましたそういえば自分ですら何に出てたか覚えてないっていうね。最近やったらまあ打ってみたとか。そうですね、まるまるを打ってみたという番組であのパチンコ筋肉マンの方打ったり。あっちは出てましたっけ。ハンターはジャンバリハンターもそうですね、はい出てます。
そうですよね、はい、結構出てますよね。意外に出てるじゃないですか。意外とね、自分でもびっくりしたよ。で結構あれですからね、機種説明してくれてますからね。そうですね、毎回説明してくれてますからね。さあ今が、放送開始して25分ですかね、はい、もうそろそろちょっと不安になってきましたけど大丈夫ですかねこれ、まあ、ちょっと今回ね、仕込みしてないんでね。あ、噂の仕込みは今回なしと。そうなんですよ、ちょっとあまりにもあの奈良の形が綺麗すぎてね。なるほど、崩さんとこかなと思ってね。あ、なんか戻ってきましたねステージ。あ、でもまた夜っぽいとこ来ましたね。行きましたね。58ゲームか。さあ、弱水か。おっと、恒例ですよ。今回新しく搭載されたミュージックステップアップ連続予告でしたっけ？メドレーステップアップじゃない。メドレーじゃないです。ミュージックの方ですね、こっちは。あ、新しい方なので。ああ、はいはいはい。まあ、このように、ナナがこう下段に転配して、まあ、中リール、中段にナナが止まって、継続という形になりますね。はい、それ結構熱いよね。これ結構熱いよね。これが続けば続くほどっていうやつですか。そうですね。ミュージック連続曲かな。派手ですね。はい。ああ、いいね。オッケーオッケーオッケー。いい動きするね。これで3回目ですね。これ結構熱いんじゃないですか、3回も行ったら。まあ、4回目まで行ったらそれはもちろんっていうところなの。なるほどなるほど。で、今流れてる曲がわからない人のために説明しますと、はい、お願いします。あなたの音という曲ですね。大抵ここでリーチかかりますよね。このように上がっていってボタンプッシュで7が揃えば成功です。あー、揃いましたね。で、下段に揃ってるので多分これ ART じゃないのかな。おー、やったやん、来ましたね。どうなん、 ART なのかな。あ、そうですね、はい。さあ、設定いくつですかと、やっぱりみんな気になるところだと思うんですけど、まあ、ちょっと今回も大人の事情ということで伏せさせていただきますけども、まあ、まあなかなかめったにお目にかかれない設定なんじゃないかなと。あれですか、宝物ですよ、宝物。そうですね、はい、パチスロは宝探しなんでね、はい、源さん気合い入れて入れてっていうのを来てます。 OK、今日は長軸に飛ばないといけないんでね。そうですね。そういうプレッシャー背負ってますんでね。ゲンさんのミッションは長軸ライブか究極クランボーナスかですからね。めっちゃ無理よ。見たいな。究極クランボーナスっていうのはプレミアム的なですね、今回搭載されたボーナスですよね。そうです。そのクランっていうのが今回新しく加わってるってことですよね。いや、加わってるっていうか元からいるんですけども、まあフィーチャーされてるっていう感じですよね、はい、かなりヒーティーされているキャラクターですね、はい。なんか確か3万1千分の1ぐらいっていう噂の、それくらい、あ、それはなかなか引けないと思いますけど、引けない、それ引けない数字です。僕これで ART スタート、右下がりでスタートです。なるほど。まあ、おなじみのトライアングルチャンスを経由して基本行くんですけども、はい、まあ、今回緑7が揃ったということなのでランクライブスタートになります。なるほど、はい。でこの時画面に注目してほしいんですけど、はい、今1人だけランカが映ってるんですけど、はい、あの2人映るパターンがあるんですね、まあ、それ強パターンって言って結構上乗せ性能が上がってる状態ですね。2人っていうのはランカとシェリルとか。いや、ランカとランカです。ランカとランカ2人、ランカとランカなんですね。そうなんですね、はい。で、はい、ランカライブの性能なんですけど、はい、まあ、1から7ゲーム間、はい、この間っていうのはモードを上げるゾーンになります。なるほど、はい、子役でモードが上がるんですけど、モードが上がったよって合図はここリールの周りにあるクマ、はい、あるんですけど、これが増えれば増えるほどモードが上がったよという合図になります。まあ、そこは前作と同じような感じっていうことですかね。まあ、もちろんここで、お、これで、はい、1個増えましたね。なるほど。まあ、レア役とか引いた方がもちろん上がりやすいっていう感じですね。そうですね、まあ、特にその中でもスイカを引けば超熱いっていう。なるほど。それはこれ熱いですよ多分。あ、引きましたね。これ超熱いですよ。
多分、まあ、さっき1個しか上がらなかったんですけど、まあ、2個増えると、そういうことですね。なるほど、いいとこで引きましたね。持ってるな。残り、あ、びっくりした。おで、これが次7ゲーム目か。100ゲームぐらいいくかな。どうすかね。で最後8ゲーム継続するんですけど、最後の8ゲーム目は、はい、成立した子役に応じて、まあ、モードのどのモードにいるかによっても影響するんですけども、まあ、成立子役に応じてゲーム数をドカンと上乗せしてくれるというふうになってます。だから最後で追加引く方が多分一番いいんですよ。なるほど。あ、これはお、あ、違うか。はい、まあ、このように連打で上乗せしていきます。結構早いな。早いですね。あ、60か。まあ最低保証ゲームが40ゲームだったので、まあ十分いい結果なんじゃないかなと。なるほど、はい、じゃあ消化していきます。はい、いいな。いいでしょ。 ART 中も曲選べるの。曲選べますよ。このまあ、まあ、非ベッド状態で、あの停止ボタンの左右、左と右の停止ボタンを押していただければ、このように曲を選ぶことができます。スターターセットって、これなんかメドレーみたいな感じなんですよね。これ結構選べないところが多いのはどうやったら増えていくんですかね。まあ、そう、パワースローをやっていって、あの、まあ、ミッションをクリアしていったり、まあ、レベルを上げていくことでどんどん解放されていくんじゃないかなと。3つのパワースローは今ランカーがレベル3と、はい、パワースロー地味にやってるので、まあ、あのやってるのはいいんですけど、はい、果たして回収できるかどうかっていうのが怪しいところで。僕の方も全長入りましたね。デカルチャンス。デカルチャンスですよね。あ、青からですね。まあ、この、ね、歌声がやっぱりねマクロスというところなんですけども、さらにこれ3つ言うたか分からへんけど、はい、これ今作はなんかここのデカルチャンスの最初に選ばれる曲、はい、ここでもなんか設定下をしてると。あー、らしいですね。いう噂があってですね、知らないんですけど、まず最初に歌うのがランカなのかセリルなのか、まあ、ランカやったらキスしさ、はいはい、でセリルやったらグースしさと。あ、多分僕2回ともねシェリルだったんですよ。ああ、そうなん、はい、あなたの場合は。僕の場合はランカーやったんですけども、はい、なるほどなるほど。でさらにですね、はい、その曲がまあステップアップする場合が、まあ、こういうふうにレベルアップして変わるんかな、あなたの音と変わるんですけども、この曲がまあ4曲最大なんか分からないけど4曲いくことがあって、この4曲すべてが劇場版の曲、はい、やったら高設定期待度がアップすると。なるほど。いうのがあるみたいなんで、そこも注目した方がいいのかなと。まあ、その劇場版の曲どれなのかっていうのも覚えとかなあかんけどね。そうです、ね、知らないんですか。え、僕は原作知らないんでね。多分分かる人は分かると思うんですけど、はい、まあ確かユニバーサルバニーとオベリスクは違うのかな。あ、いや、それですよ。オベリスク。そうそうそう。ガシリル あの劇場版の曲です。はいはいはい。なんかカットインが3つの方に。スイカですね。ジャークスイカです。まあ、セリルとランカ自体はね、歌ってる人で分かるんで、そうですね。すぐ分かりますけども。今こうやってシャッターエース、頻発してるんですけど、はい、まあ、これ演出発展ですね。画面リールの右横にここなんか VF25F スカイってなってるんですけど、はいはいはい、これ滞在ステージを示してるんですけど、これが上に行けば行くほど降格状態に期待ができます。今一番上やったっていうことですか。いや、上から2番目です。あ、上から2番目。これはちょっと期待できないかな。星が2つなんだよね。
今のは買ってたらどうなってたんですかね、上乗せ。いや、ボーナスだと思いました。はい、なるほど。あのレア役の直乗せがあったので、確か。なるほどなるほど、よく夜に行くな。ゲーム数 の上乗せ特化ゾーンも結構、何種類かな、 3,4 種類はあったので、まあ、それももちろんレア役で、突入抽選を行っていると。なるほど。中でも多分一番強力なのがアンタレスモードになるのかな。アンタレスモードっていうのがあって、はい、まあ、10ゲーム間プラスアルファ継続するモードなんですけど、はい、そこではボーナスをストックするゾーンになってます。でボーナスをストックすれば、まあ、そのアンタレスモードが終わった時にまとめて1ゲーム連で放出していくというゾーンですね。さあ、これで3つがラスト10ゲーム。いや、楽しいひととき終わっちゃうな。ちなみにこの ART はストックオンリーですか、はい、継続率はないですね。ない、はい、ということはストック獲得してないと普通に終わっちゃう、終わっちゃうかもよっていう話なんですけど、ね、なるほど、うん、まあ、それで終わらない終わらないのが、まあ、今作の、まあ、魅力でもあるんですけど、はい、まあ、残り3ゲーム、何もなかったらこの後結果画面に移行するんですけど、はいはい、そこでレバーオンのタイミングで、はい、歌姫降臨っていう演出が発生する可能性があるんですよ。なるほど。ここですね。はい。何ゲーム？で、ここでレバーを、はい、強水化ですね。強水化ですね。はい、でこの画面の時にレバーを叩いて、はい、ランカとシリルが画面上に登場すれば歌姫降臨という演出になって、はい、消化したゲーム数を、巻き戻してくれるという演出が発生します。最近流行りのやつですね。そうですね、なんたらチャンスっていう。そうですね、はい、残念ながらなかったと。今回はなかったとですね、輪廻しなかったと。これは当たるんじゃないの？ちょっと夜ってからやったんでタイミング的にどうかって感じするけど。そうですね。お、たい焼きが3匹も来たよ。フィッシュとはフィッシュ。コメントで歌姫降臨って9000分の1だっけって来てるんですけど、そんな確率なんですかね。こうなんかその数字だけ見れば、まあ、もう某神様の数字が思い浮かぶんですけど、はい、ね、はい、実際 ART 終了時のその数字って考えると難しいですよ。そうですね、はい、これはだから9000回 ART 入って抜けた時に1回来るよっていうっていう確率ですからね。怒らないですね。じゃあほんまに9000分の1な、いや、わかんないです。いや、わかんないんですけど、でもなんかそれくらいの数字かもって聞いたことはあります。なるほど。まあでも本当にね、例えば ART が1000ゲーム2000ゲーム続いてるときにそれが起こったらやばいっすもんね。ですね。これは潜伏してるかもっていう、何も引いてないですよね。演出かな、うん、バジュラって普通のバジュラ。あるとですね。ですね。でも星2つか。おっしゃ。今日来い。おー、今日来た。これあれですよね。さらに7が中段にも来ればユニゾン目ですよね。いや、なんだっけ、トライアングル目だったから、なんか子役の名前も本当いっぱいなんですよ。これ強チェリーですね。強チェリーですね。はいはい、あ、じゃあユニゾン目か。そうだよ。一応右にも7が来たんですよ。あ、右でいう中段ね。まあ、とりあえず夜で引いたんで、デカルちゃん、そうですね、何かしら起こってほしいところですね。これは期待したいところですね。おっと、変なとこやった。これはもうあれかな、あ、外れたね。多分普通にチェリーやん、ジャックチェリー。
ちなみにコメントで今回中押しないのって来てるんですけど、はい、前作ではピンク目安で中押しっていうのがあったかと思うんですけど、ね、今回どうなんですかね。ないです。一応 ART 特化型になってるんで、はい、まあ、通常じゃ厳しいかなと思うんですけども、まあ ART 中はできるかもしれないですね。まあできるかもしれない、まあ、できると思うんですよ、うん、できると思うんですけども、まあ、それを変則押しで消化してしまうと、例えば胸水からが正しく横振れましたね、まあ、正しく変速をすると正しく強弱を判別できないっていう可能性があるので。あ、なるほど。とりあえずはまあ順押しがおすすめだということですね、うん、そうですね。あ、これ桜柄ですね。三強の激アツ柄ですね。来ました来ました、これはいただきましたね。桜柄だって。お、アルト軍のようなものが。アルト軍ですね。いいな。ゲンさんはレアエク固めて引いてたんで、まあ、どれかでヒットしたんかなってとこですね。ストーリーですかね、これ。これは赤字ってことなんですかね。基本演出的には、まあ連続演出的には、あのランカとシェリルの演出と、あとバトル系の演出とストーリーの演出があると。で、まあ、今言った順番に期待度が上がっていくと。なるほど。ということで今ストーリーに来てるんで、まあ、ほぼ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 というか、かなり期待できるかなと。おー、レインボー、ちょうどのタイミングで告知音だったから当たったのかと。3つは逆転なし、はい、なんですけど、フォールドコース演出が発生しているので、はい、ゲーム数解除による ART 当選が期待できる。なるほど。数がちょっと少ないんで期待できない、ね、ちょうど今3つの台が111ゲーム、いや、あの、まあ、ちょうど、あの、生産ボタンじゃないわ。このボタン、なんて言うんだろうな。あれ、これ。パワースローのボタンを押せば、はい、消化してるゲーム数が見れます。ここ、右上ですね。で、今、340ゲーム消化したと。あ、今、340。はい。これ、三尾さん。はい。中地さん、これ、ちょっと、とんでもないの引いちゃったんかもしれない。とんでもないっていうか、いいの引いたかもしれないですけど。その確定画面はちょっと見覚えあるんですよ。そうなんですよ。一応、あの、今作、さっきの、はい。あのデカールチャンスでしたっけ、はい、それの設定したもあるんですけども、このボーナス確定画面もかなり、設定推測に使えるということで、なバトルとストーリー演出、こちらの方から一回ボーナスが確定した場合ですね、はい、そこでどのキャラが出るか、ボーナス確定画面で、はい、でそれで設定しさせてて、なんかやったら、さっきとは逆に偶数設定で、シェリルやったら奇数設定、はい、で2人同時にこれ出てるんですけど、この場合は高設定を示唆してると、はい、なるほど、いうのがあるみたいな、まあ、確定じゃないと思いますけど、これはかなりいい挙動なんじゃないかなと。ちなみにコメントでゲンさん1ゲーム連ストックって来てるんですけど、ストックしてるんですかね。これ1ゲーム連ストック、今ストックしてるの、いや高確率中のはずなんですけどね。ちょっと目を離してる隙にその画面になってたんで。あ、出てました。どうなんでしょう。とりあえずトライアングルチャンスの今高確率中であると。さあ残りが17分ですね。早っ。ボーナス1回も引いてませんけど、今度はランカでいくか。あ、待てる。もう間違いすぎ俺。すいません、今こっちから。そうですね、逆押しからやった。すいません。はい、頑張って超時空トレカ集めてください。レギュラーボーナスか。右にウィンって出てるやつがあれがストック表示だっていうことだったんですけど、確かにリールの右側にウィンって出てたんですよね、ゲンさんの確定画面で。なるほど。さあでもまあ残り時間的に究極クランにしろ超軸ライブにしろ、そろそろあれですよね、一等関東。いやー、ちょ3万はちょっと引けない数字ですよ僕本当。とりあえずこれで ART 入ってくれればいいですね。てかボーナスをストックしてるってことなんですね、ということだと思います。右でボーナスストック、左でバルキリータイムのストックだというコメントが来てますね。ありがとうございます、教えていただいて。
出会いやつですね。さあ残り1ゲームラストですね。さあこれではい行きます。1ゲーム連と1こっちやね、レギュラーか、はい、まあ一応それでも外れる可能性あるんで、外れたらビッグだったんですけどね、ちょっと残念やね。そうですね。さあ超時空かクラン引けなかったら片眉剃り落としてというとんでもないコメントが来てるんでこれはやばいですね。片眉なくなるの濃厚ですね。もうそろそろおーっとタイトル開催権はなるかな。あ、メドレーステップアップか。片眉ってマクロス関係あるんですか。関係ないマクロス関係ないですね。で今メドレーステップアップ左のランカのステップ1ちょっとチャンスっぽい、ね、発生したんですけど、まあ、弱いかもしれない。弱いよそれ。強制かステップ1では弱いと。あ、強チェリーですね。強チェリー、はい、いいですか。はい、メドレーステップアップで、まあ、7外したんですけど、はい、追加が小ぶりになってるんですね。なのでこれチャンス追加でもあると。なるほど。あ、来ました。来ました。レインボーカードが揃って昇格です。昇格しましたね。昇格しました。やりました。おめでとうございます。多分今日チェリーから昇格しましたね。はいはい。おっと派手ですね。素晴らしいですね。あ、それシェリルビッグですね。これちなみにダブル揃いしたらビッグプラス ART なんですよね。そうですね。なるほど。さてどうしようかな。まあいいや。バジルアタック入りました、はい、これは ART のチャンスゾーンです。突入のチャンスゾーン。なるほど。はいはい。このようにまあ3つ、殲滅一撃迎撃の3つまあ告知タイプっていうかまああるんですけど、まあどれ選んでもらっても構わない。超一撃でっていうコメントが2つ来てますけど。本当にやるの？え、出し方知ってるんですか？めっちゃむずいっすよ。わかんないですけど。めっちゃむずいっすよ。まあ、8%っていうやつですよね。ええ、いいですか？なんか2周回すんですよね。超一撃はこの一撃画面から、はい、こうやって回していけば出ます。なるほど。超むずいっす。やるんですか？本当にやんの？なんか実践値で 8% ぐらいって噂らしいですけど。なるほど。まあ、せっかく時間も少ないんで、せっかくなんでこれやりましょうか。そうですね。向こうの説明もあるし。はい。さあ、一発勝負。これやったらヒーローやな。次のレバーオンの勝負ってことですかね。そう。まあ、ちなみに多分レア公約を引いても OK だと思います。なるほど。はい。叩きどころですね。それもし引いたら、全力でキラってお願いします。キラーはどうかな。キラやったら緑狙っとけばよかったもん。で、じゃあ止めますね。はい。やだ。頑張れ。これは告知を応援してあげてください。停止した後、あ、押すんですね。ですよ。そりゃそうですよって話なんですけど、まあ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 、そういうお話ですよ。まあそうですよね。まあ、今のようにメドレーステップアップ外してもバジルアタックっていうチャンスゾーンに突入する可能性があるということだけは覚えておいてください。なるほど。で今ゲンさんが紹介している、シェリルビッグ、はい、ジャッジゲーム告知っていうやつですね。25ゲーム周期ごとにその ART 当選してますよっていう告知の 50% になりましたね、はい、50% ですよ。結構いいじゃないですか。告知のゲームが発生するんですけど、その25ゲーム周期でのあの告知にとあ発生すれば ART。 なるほど。ジャッジゲーム、それ頼む。これは 50% ですよ。ダメっぽい。ダメだったってことですかね。まだ、はい、で次の周期ってことですね。あ、なるほどね、はいはい。 50% 外したん、はい。でもちろんそのシェリルビッグ中もベルベルリプレイの公約が結構 ART 突入に、結構重要な関係を持ってる AT なので、公約なので、まあ、いかに引けるか、はい、回数を引いた方がいいと思うんですよね、はい。
ゲンさん聞いてるのあれか、ユニバーサルバニーかな。いや違う、あのオベリスク、オベリスクかですね。ちなみにさっきの超一撃は成功するとあれですかね、超時空ライブ。はい、超時空ライブです。なるほどなるほど。いやー、ただこれはものにしたいな。それはスイカかな。あと7ゲームですね、ジャッジゲームまで。滑ったな。下段中段くらい狙って止まらなかったか、多分ジャックスイカですね。なるほど。 10% あれで増えた 25%。 ただ残り2ゲーム、逆に 25% の方が当たりそうな気がする。逆に来い。ほら来た、ほら来た。レインボーですね。確定音になりましたね。本当にそっちですか。僕もなんかちょうどいいタイミングでなっちゃったんですけど。あ、いや完全にレインボーなってるしね。いや、それは元からレインボーかもしれない。さらにボーナス。実はボーナスの1ゲームで告知だったって落ちはないですよね。なるほど、そうだね、どうやら、うん、さあ見せ場作れなかったら2人でカラオケ行って青函飛行歌ってってコメント来てるんですけど、いつ配信しましょう。あ、もうやる気満々ですね。いやでも十分楽しくないですか。まだあかんかな、ね、結構楽しめてる感じだと思いますけどね。どれがいいですか、あの三尾さん。虹色くまくまと、はい、ライオンと、まあ、オベリスクもやったけど、虹色くまくまか恋はドッグファイト。いや恋はドッグファイトが僕はその中では好きですね。あ、これにしますか。じゃあ、はい、言ってる3つの台が強チェリーですかね。強チェリーです。三つこういう絵好きやもんな。いや絵ってよりかはね、なんかの曲って全部可愛いんですよ。なるほど、はい。キラはランカ派なんですよね。僕はランカ派。さあ皆さんはどっち派っていうところなんですけど。なるほど、皆さんに聞いちゃってるんですね。多分シェリルの方が人気ありそうな気がするんですけど、ね、圧倒的シェリルだと思う。シェリルかクランです。あ、クランも人気あんのや。クランも人気ですよ。三つのパワスロでしたっけ。パワスロはランカなのにシェリルがいいと。はい、え、何ランカーのシェリルがいい。いや、あのパワースローのキャラがランカーを選んでいるのに、はい、ミツンは、はい、いやいやシェリルの方がいいですか。いや僕ランカ派です。ランカ派。あ、ミツンはランカ派。ランカ派、うん、だから今ここランカのデカルチャンス言ってるんでめちゃくちゃ嬉しいですよ、ね、ランカなんか緑虫じゃんっていうコメント来てますよ。うるせえうるせえバカ野郎。いつもはおとなしいミツンがそんなに語気を荒げるなんて。お、ここで強チェリー。アルトもあるらしいですね。はい、アルトもそんなに人気はないんですか。人気ないって言ったら言い方悪いけど、まあそこまで、まあ、普通かなって。お、女性の方はアルト好きなんですかね。いやー、やっぱりねオズマが好きなんじゃないかなと勝手に思ってるんですけど。あなたの音とかも本当名曲っすよね。ここでアンケートしましょうか。じゃあ、ほうほうほう、あなたは誰派っていうことで、はい、まあ、ランカ、シェリル、アルト、うん、この3人ですね。今出てますかね、画面に。ゲンさんに昨日のマイジャグお疲れ様でしたって来てるんですけど、コメントが。え、マイジャグ売ってたんですか。マイジャグ売ってましたね、そういえば。どなたでしょうかね。ねえ、あ、じゃあ来はったんですね。来はったって冒険に。結構なんか、なんかいろんな知り合いがいましてね。全長が長い気がするな。気のせいかな。あら
さあさっきの3択アンケートですね、はい、結果はシェリルが 66.7% で圧倒的でした ねでちなみにランカが 23% アルトが 9% とまあそうでしょうねまあ順当な結果ですね。本当はクランも入れてほしかったですけどね。そうです、どっちかっていうとアルトじゃなくてクランだったかな。あ、だね、クラン入れちゃうとランカがものすごいあの低い数字になっちゃうから。そうですね、ダメダメ。まあまあ今回はおや赤タイトルかなこれ。さあここでゲンさんのボーナスが終了と残り4分ですね。じゃあちょっと急いで消化していかないとな。おっとランカーランカー軍が降ってきましたね。あ、ごめんなさい、カメラいじっちゃった。カメラは、まあ大丈夫そうですね。いや本当そうっすよ。これは復活ってことですかね。そうですね。ということはボーナスですかね。多分ボーナスなのかな。あ、これがクラン、これがクランですね。ちっちゃい時のクランですよ。これ初ボーナスなのか2回目の ART なのかどっちなのかなと。はいはい、初ボーナス。いいな、どっちも堪能できて。何から当たったのかな。この直演出入る直前にジャックチェリー引いてたので、それなのかもしれないし、強チェリーいっぱい引いたし、なんかでも意外にボーナスが軽いから遊べそうかな。10ゲーム結果だよ。あ、もちろんランカ派ですから。ビビった今。何の曲があるのかね、僕まだちょっと把握してないんで、いまいち。あ、選べる曲少ないな。さあ現在放送開始から58分ぐらいですかね、はい、おっと、もうそんな時間ですか。はい、そうなんですよ、せっかく初のボーナス引いたところなんですけれども、ここで、はい、1時間というところで生放送の方は終了するんですけれども、はい、このままもうしばらく録画の方は続けますので。打っていいですか。そうですね、もうちょっと延長戦というところで、はい、この続きが気になる方はまた明日ですね、ジャンバリ .tv の方でも配信いたしますので、そちらでご確認ください。はい、お願いします。お願いします。さあこの後ね、このボーナスから ART まで入ってくれたら言うことなしなんですけど。さあ本日も、生放送の方ですね、大阪市北区の、大阪ホールメダル王よりお送りいたしました、はい、また次回もどうぞ、ご覧ください。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、大阪ホール、ハーディスの方も増大しておりますので、そちらの方もですね、どうぞうちに来てください。また明日以降、ジャンバリ .tv の方で次回の、生放送の告知いたしますので、そちらの方もご注目ください。さあ最後にゲンさん、カットにしときましょうか。なんてなんだって。あ、ゲンさんカットイン、最後生放送を見てる方にカットイン、ゲンカットイン。ゲンカットイン、結構苦しいっすよ。見えますか。あ、ギリ、もうちょっと。はい、あー、オッケー。もうこんなサービスめったにしないんだからね。あー、来た。
終わりました。はい、生放送の方はここで、終了となりまして、ここからは、はい、録画の方に回したいと思います。ゆっくりできるわけですね。そうですね今高確率状態入ってます、はい、でナビが大山翔吾さんです、はい、この場合ベベリ確定です。なるほど、はい、それベベリですね。これ3回目くらいかな。おお、かわいいよね。ちなみにビッグボーナス中はこのリール下の、はい、まあ、小さいスペースなんですけども、歌詞が表示されてるので、もう歌いながら消化できるわけです、ね、なるほど、はい、まあ僕絶対しないですけど。お、ナビが出てる。揃えたいですね、青なら。今完全ピタ押しだったの。残り5ゲームですかね。そうですね。ちょっと厳しい感じ。まあリリベを、まあ来なかったか。その青を狙え、青ちゃんは青なら狙えっていう時は、はい、強いパターンとかあるんかね。まあどっちかっていうとスペシャルテンパイオンが。あ、なるほどね、はい、分かんないですけど、まあ、147枚で終了と、まあ、そうですね、順当な枚数ですね。まあ、このあと多分連続演出経由して ART 当選してましたかねみたいな、なるほど、感じになると思います。まあ、やっぱりはっきりと、もし当選してても告知がはっきりとされてない場合はこういう画面を経ての告知というか ART の開始というのが多くそうですかね。いや、どうですかね。多分ゲンさんもボーナス終了後とか、まあ、僕も ART 終了後とかこの画面行ってたので、なんか引き戻しゾーン的な、引き戻しゾーンはおかしいかな、うん、まあ、そういったところもあるんじゃないかなと。まあ、なんか秘密はありそうですね、はい。ここのキャラは一人ずつしかないんですかね。なんかカットは一人ずつしかないんじゃないですかね。シェリルはいいからなんか映せって話っすよ、ほんと乾いた笑いが出ましたね。本当に好きなんですよね、この子たち。いや、そこまで好きじゃないんですけど何やそれ、今更隠すんじゃねえよ。まあ、やっぱ曲が好きだから応援してあげたいなっていうこの気持ちですよね。なんか落ちそうだし、はい、落ちました。でもフロンティアはね、マクロスの中でも面白いんでしょ面白いシリーズなんですよね。お、今度はセリルやね。まあ、僕の知ってる人が言うにはセブンが一番面白いって。あ、ユニバーサル版に来てるで。これ劇場版の曲？劇場版ですね。よね、はい。これはもしかしたら構成性パターン出るかもしれへんで。ほい。Welcome to my fan club tonight。それは全然。あ、違いますか。お。あ、今日や。あ、チャンスや、チャンス。チャンスイカ。コブイ型ですね、スイカの。これいいとこで弾いたんちゃうか。強水か。まあ元々入ってるかもしれへんけど。あ、今ちょっと画面すっ飛ばしちゃいましたけど、レベルアップ、スペシャルチャンスって出てましたね。スペシャルチャンス、はい、緑まで行きましたね。イテザ午後9時 Don't be late、はい、デカルチャンス突入。いつもデカルチャンス。やっぱ赤まで行ってほしいですね。行きたいですね。さ、ね、お、お、緑行きましたね。緑よね、まだ。
さあ来い来い。800ポイントまで溜まりましたね。もう少しですね。おお、どう発展しちゃったか。発展しましたね、はい、さあこれはバトルですね。バウンドバジュラ。あ、大妻ですね。大妻これチャンスアップ。大妻はだいぶ熱いんじゃないですか。大妻は多分熱いっすよ。かなり熱い。かなり、いや分かんないですけど。あ、さあどうでしょうか。ヤックデカルチャンスないかな。よっしゃー、来ました。さあゲンさんは勝ちましたね。さあ時間内にできますよ。で今度はランカーですね。バトル系からランカが出たんで偶数したかな。青か。レギュラーの告知ですね。ああ、これ今この形で止まってるんですけど、はい、これチャンスチェリーの形になります。チャンスチェリー、はい。この、まあ、中リールボーナス図柄停止の場合ですね。で右リール、あの中段にボーナス図柄止まらなかったっていうやつ、これが、もう一つのチャンスチェリーの形。なるほど、はい。あ、発展しそうやな。発展と、おっと、まさかのこの演出に。バトル系じゃなかったですね、はい。外れた。今日スイカを外すな今日。え、ゲンさんもレギュラー多いっすね。多いっすね。さあもう1回入りましたね。私の彼の、私の彼はパイロットとかも初代マクロスからね歌われてる楽曲ですよね。そうですね、はい。リン・ミンレイバージョンとか結構好きなんですよね僕。あー、ダメでしたね。リンさんはレギュラーボーナス終了で、上がらないな。777ポイント。これはというもう、もう言わずもがなですよこれ。当たりましたか。当たりましたねこれ。ボーナスは ART が確定、どっちかは確定ということです、ね。まあボーナスだと思いますね。直前に、まあ、ジャックチェリー引いたんですけど、多分それで当たったのかな。あ、トロピカルチャンス移行した。これもう一つの前兆ゾーンで、はい、ボーナス期待度はデカルチャンスよりも高いです。なるほど。で、この左右にあるハイ、ハイビスカじゃねえな、花か、はい、が光り輝けば大当たり。お、分かりやすいですね。でも、もっと水が欲しいんだね。なるほど、今みたいな演出の末、はい、光ったら OK。まさに増えたと。どこで告知されるのかな。まあ、かなり期待が持てるステージってことですね。あ、
金おあ光って光った光ったよ。あ綺麗か。あ綺麗だよ。光りましたね。これでまあボーナス確定なのかなと。やりますね。ええ、なんか結構本当に、はい、連チャンしちゃうね。ボーナスがなんか軽いですね。うん、なんかボーナス自体は軽いですね。はい、まあ、ここでレア役引いてちょっとトライアングルチャンスの抽選受けたいな。だからそこではボーナスのストックもしてるし、はい、ART の抽選もしてるっていう。そうですね。じゃあレア役引いたらかなり美味しいっていうゾーンになるんですかね。まあ、美味しいっていうよりかは引き損がないっていう形ですよね、うん、本当に。本当に最近どの機種もそうで本当に打ち手には優しいのかなと。まあ一部の神ゲー機種を除いてね。本当に。ではこれ3つのこのボーナス ART 入らずに抜けたところで、まあ、ART 入らなかったらそのままじゃあエンディングを取りましょう。やっぱ7揃える瞬間見たいんでランカで。ああもう、まあ、よくネタにされてたセリフですね。そうですよ、始まれっていうね。まあライオンで行こうか。ライオンやめとこう。あなたの音あるやん。まあちょうど終わりそうな BGM でいいや。そうですね。やっぱマクロスシリーズの中で一番名曲って言ったらなんだろう、パイロットよりも愛覚えてますかの方が名曲かな。あそれは確かにちょっと有名かもしれないですね。もう揃わない。そうですね、青なら揃い見たかったですね。青なら揃い見たいですね本当。まあそう簡単には揃わないですよね。多分。スペシャルテンパイオンならないかな。前作もなかなか揃わなかったイメージある。そうですね、うん、お、広角来たよ。お、チェリー引いた。ゲンさん、オアデカルチャンス、黄色で発展ですね。そうですね、ちょっと期待しにくそうですね。期待薄ですかね。まあ、星3つの演出ですけど。はい。ああ。カットインは2人合わせて都合10回ぐらいは来てますかね。それくらい来てますよね。そうですね、なかなか。でもやっぱスペシャルテンパイオンじゃないと厳しいですかね。どうですかね。あとはスターフェじゃないですか。スターフェ足りないと。そうですね、やっぱあの一撃チャンスをものにできないところへんが ね、 いやね、あれは普通じゃん。普通でしょ。
まあ、持ってるか持ってないかで言えば、まあ、持ってない方やっていうことですね。普通ってことですよね。大半の人がその持ってない方に分類されるんで。残り10ゲーム切りましたね。結構先か、何回も励まされてるんですけどね。ですね。お、なんだこれは MB、 あ、じゃあ CB か。まあそこは最後の最後にスターで、スターであるスター中のスターのゲンさんが何かしらすごいのをポンと引いてエンディングっていう感じですかね。逆に振られた。さあ残念ながら ART 突入ならずとなりましたけども、あ、ゲンさんフリーズ引いちゃったって言ったね。メドレーステップアップしたいな。え、今日出した？出しましたよ。出したか。あ、ステップアップ2つ出しましたね。あれでステップ4まで行く瞬間をね。はい、まあ、ちょっと一応前兆を見て終わりましょうか。そうですね、確認だけ。まあ、もちろんボーナス後このステージにいる間ぐらいはやめない方がいいってことですよね。そうですね、まあ、しばらく様子見て、まあ、高確率状態かもしれませんし。おっと、結構突然やってくるんですよ、ね、そうですね。やっぱマクロスの歌いい曲多いっすね。テンション上がりますね、うん、早いっすね。終わったね。はい、それでは、3つのパワースローがレベル8になったところで、はい、実践終了と、うん、あと3つなんだけどな。まあいいや、終わりましょう。はい、では、はい、オープニングのカメラで最後、あ、しっかりと挨拶、はい、番組初のしっかりしたエンディングを。今までどれだけしっかりしてなかったのかっていう話です。お、まあ、ゲンさんが今ちょっと連続演出入ってるので、ちょっとそうですね、様子を見て。ダメ、はい、はい、まだあるかもしれんけどね。そうですね、なんかざわついてる感じですけど、うん、ここでなんかよく分からないですよね。終了と、はい、じゃあケンさん立ってもらっていいですか。はい、はい、いません、はい、さて入ってますか。僕は、はい、それでは実践お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでした、マクロスフロンティア2は。やっぱり楽曲がいいんですよね。なので、いい楽曲が多いので、持ってるだけで自然にテンションが上がっていくって、自然に楽しめるっていう、もうほんま素晴らしい機会だと思います。まあ、前作でもそのやっぱりね、曲もう僕ライオンとか大好きになったんですけども、はい、かなりちょっと感心したんですけども、はい、さらにまだこんなにいい曲があったんだなっていうのがいろいろあって、でもしかもさらに、今回設定推測要素としても、うん、今回結構絡んできたりとか、また前兆演出とかでも豊富に、デカルチャンスでも結構ね、曲をライブを楽しみながら、ね、まあ、前兆をちょっとドキドキ感を味わえるということで、はい、まあ、かなりゲーム性的にも進化してるんじゃないかなと思いましたね。はい、そうですね、今回デカルチャンスとかにも結構頻繁に入ったりして、はい、結構賑やかな台だったなっていう印象だったんですけれども、まあ、はい、当たりもお見せできたことですし、うん、まあ、今回は9大点ということで、9大点ですか、はい、この続きは皆さん、このライブの続きは皆さんにね、はい、あのホールでやってもらうということで、はいはい、それでは、1時間15分20分ぐらいですかね、はい、お付き合いいただきましてありがとうございました。それでは、また次回は6月上旬頃に、大阪ホール新大チャンネルお届けできるかと思いますので、それまで皆さんごきげんよう、はい、さよなら、さよなら、さよなら、ありがとうございました。